この研究を行ったのは慶応大学の中村雅也教授らのグループです。グループでは脊髄を損傷して6週間以上が経過したマウスに神経を新たに作り出す細胞を移植した後8週間歩行訓練を行いました。その結果、治療前は足を引きずりうまく歩けなかったマウスがしっかりと歩き歩行のスピードも 1.5 倍になったということです。研究グループでは交通事故などで脊髄損傷になった患者に iPS 細胞を使って神経を再生するための研究を進めていますが、国内に20万人以上いると言われる半年以上が経った慢性期の患者は症状が固定してしまい運動機能の回復は難しいと考えられてきました。細胞移植とリハビリ歩行訓練を併用した治療法を確立していきたいと思っています。それに向けた今回の研究結果というのは大きな一歩になると考えています。